場というのは、ね、被災地域の企業が抱える経営課題を解決するために今日お越しにいただいたような企業の皆さんのリソースを活用させていただくと、そのためのマッチングをする機会の事業をさせています。でその結果ですね、プロジェクトを立ち上げる、ここで複数企業での支援体制というふうに書いてるんですが、複数企業で、寄ってたかって支援するようなプロジェクトをいくつも立ち上げると。でそのために、我々、宮城復興局とそれぞれ地元の商工会議所や商工会の皆さんが一緒になってサポートしていくと、そういったことをやる事業であります。でその結果、古社地元のですね、古社企業の支援っていうのが本来の目的ではなくて、その後にゆくゆくは地元の経済をどうするかというところに重きを置いて、そういった他の企業さんも含めて地元の経済を牽引できるような企業を一社でも多く作っていく、そういったことを目的にした事業であります。まずは企業のですね、被災地域の企業の経営力を強化しましょうと。で経営力を強化する目的は、自分たちで自走できる、経営が発展できるような形に持っていくということが目的です。でその結果、少し先ほども触れましたが、一社一社が強くなればいいという話じゃなくて、地域が強くなるためにチームを作っていく、地元の企業群、地元の経済とか産業を牽引できるような企業群を作っていく、ここではコミュニティって書いていますが、そういったものを作り上げていくということをその次のステップの目標としています。でその結果、持続的に発展し続けられる被災地域の経済産業を実現できればなというふうに考えています。皆さんも現場担当の皆さんが感じていることと、皆さんの会社の中の経営陣が感じていることっていうところに、少なかず違和感なりギャップなりを感じていらっしゃるんじゃないかなというふうに思っています。ただ時間軸で言うと都会は忘れがちになってるんですが、ここにいると分かるように、復興はまだまだこれからです。地元の経済なんてほとんど全く戻ってないと言っても過言ではないかなというふうに思っています。その中で今何ができるかっていうと、一社一社が直接的なビジネスに結びつくようなことだけをですね、模索しても少々拉致が開かないなというふうに思っていて、その前に被災地域の産業経済をどう戻すかっていうところを、ちょっとその通常のビジネスは一旦横に置いて取り組む必要があるんじゃないかな。でそれはビジネスを度外視してやってくれというわけではなくて、少し長い目で見てビジネスを考えてほしいというのが我々が考えているところです。中長期的な本当にビジネスになるようなものを見つけ出すために、今は少し、もしかしたら普段同業他社だったりとか協力ライバル会社かもしれないんですが、そこと連携して被災地域を盛り上げていく。でその結果ビジネスができるような土壌というかマーケットが戻ってきたら、そこから皆さん一緒に、通常のビジネスで競争していただければいいなと、そのための支援というふうにお考えいただければなというふうに思っています。あともう一つは、2番目はやはりその人材の育成にも通じるところがありますという話です。通常のビジネスでもいろいろと人材育成はされていると思うんですが、経済成長が鈍化している中、なかなか若手新人等にですね、いろいろな経験をさせるという機会がすごく乏しくなっていると思います。その点、この復興に携わるっていう機会っていうのは、結構こう一筋縄ではいけない、いろんな問題が内在している中で、そこに若手、場合によっては特に優秀な方とかを送り込んでいただく中で、通常のビジネスでは今なかなか得られないような本当の意味での壁や超えるような枠を超えた取り組みというのが生まれてくる。その結果、次の時代を担うような皆さんの会社の中の人材育成にもつながっていくのかなというふうに思っています。でさらに、これは去年も同じことをお話ししてたんですが、もう発災から2年半が経過して、でますます何をすればいいかっていうところ、復興支援って、企業がやる復興支援って何だろうっていうのが、個社ごとに考えるとすごく難しさ、複雑化していたり、企業としてできることは何かってすごく悩まれているのかなというふうに思っています。でそれをこういったユイノバっていう一つのプラットフォームと捉えていただいて、こういう枠組みの中でやることによって、一社ではできないことをですね、少しずつ力を持ち寄ってやっていただくと、その結果被災地に対しても貢献できますし、東京側ですね、都会の方、場合によっては社内かもしれません、そういったところにもアピールにつながっていくかな、そういった形を一つでも多く
増やしていかないと、まあ、復興は進んでいかないかなというふうに思っています。なので企業の観点でもぜひですね、これ以外にもあるかもしれません。メリットを見出して、参加していただければなと。